いたぞ。一緒にいるのはやっぱりあなたの仕業ね、おじさん。人聞きが悪いね。俺はただ誘導しただけだぜ。お前らにしても他の勢力にしても、ここで起きつつある異変にしてもな。そこがあんたの何より立ちの悪いところだろうが。カトル君、どうしたんですか？反応がありません。てめえ一体何をしやがった？ほんの一押し、いや二押しくらいだ。あとは歯車が噛み合い、ことが進むのを見守るだけ。さあ始めろとしようぜ。マジかよ、あの規模は。いけない。けやめさせろ、あんたもただじゃ。せっかくの見せ物だ、せめてお前らも楽しんでいけよ。これで終わりじゃつまらねえのは俺も同じ。せいぜい次はうまくやるんだな。出かけるみたいだね。ちょっと風に当たっていたんだ。少し気になる気配を感じてね。おそらくこの後の破壊の仕込みや君たちの探し人にも関係のある。隔離用に通じる気配とでも言うべきかな。夜になって島の各所3カ所くらいか、昼間は感じなかったのにあちこちで妙にざわめき出したのを感じてね。この地に生まれようとする何か、その復活をことほぎ待ちわびるかのような。まあ君たちみたいにちゃんと島巡りはしてないから具体的な場所まではわからないけど、
気になるなら調べてみてもいいんじゃないかな。
手ごわそうだな。面白い。にぎわってるわね。あら、宝箱みたいね。いたぞ。一緒にいるのはやっぱりあなたの仕業ね、おじさん。はは、人聞きが悪いね。俺はただ誘導しただけだぜ。お前らにしても他の勢力にしても、ここで起きつつある異変にしてもな。そこがあんたの何より太刀の悪いところだろうが。カトル君、どうしたんですか？反応がありません。てめえ、一体何をしやがった？ほんの一押し、いや、二押しくらいだ。あとは歯車が噛み合い、ことが進むのを見守るだけ。さあ、始めろとしようぜ。これはカトル君。
ジかよ。あの規模は。あ、いけない。いや、まだだ。念のための島巡りが功を奏したみたいね。ああ、島に点在していた負の霊力の供給源たる霊的得意点、とっておきの初見殺しのつもりだったが、前もって立たれちまってるとはな。いい目のつけどころしてるじゃないか、スプリガン。あんた、元に戻るまではいかねえか。あくまで霊力の供給はおまけだ。器としてはすでに完成しててな。器だと。バンさん。ああ、まずは落ち着かせる。行くぞお前ら。止められないの？カトル君、もうやめてください。どうか私たちのところにご自分を取り戻してください。それはあなたの望んだ姿ではないはずです。兄、いいぜ。おっと、そこで終わられちゃ困る。まだ仕事が残ってるんでな。この場所が奴らの。今の爆発音は？ヴィラの方角です。バンさん、そっちは大丈夫ですか？お前さんたち、一体何があった？突然ヴィラが機械の化け物に襲撃されて。どうして私がこんな目に。バン君たちは、カトル君は大丈夫なの？あいつのことは任せてくれ。エレイン、こっちは手を離せる。そっちのことは頼んでいいな。分かったわ。他の勢力と連携して何とか切り抜ける。どうか気をつけて、バン。アニエスさんたちも。くれぐれも無茶はするなよ。エレインさんたち、あんだけの戦力がいりゃ大丈夫だ。俺たちは俺たちの用事を片付ける。行くぞ。
ハーウッドの野郎もか。僕は、私はカトル君、大丈夫ですか？なんだか苦しそうです。やれやれ、かわいそうにな。器としての完成、本来なら人の身で耐えられるもんじゃねえ。完全崩壊せず耐えられちまうからこその苦痛、まさに DG の猛襲の賜物ってな。てめえ、器、さっきも言っていたな。それがこの島で研究されていた教団の本流とは異なる何かってわけか。ああ、全くもって外れてたってわけでもねえが、神の器、奴らはそう呼んでいたらしいな。神の器。500年前、とある勢力によって隠れ蓑として立ち上げられた DG 教団。そうとは知らぬまま、奴らは大陸各地に勢力を広げ、目的から大きく外れた一派もいくつか生まれた。中でも女神を完全に否定するために、異なるアプローチで真の神を迎えられねえか、そう考えた一派が立ち上げたのが楽園であり、神の器の計画だった。すなわち神の依り代となる人間をてめえらで用意しようって計画だ。遺伝子操作や薬物投与、様々な方法を駆使して完全な人間を人為的に作り出し、完成した器に神を降ろす儀式を行うっていうな。何を言ってんのよ。完全な人間、読んでそのままの意味だ。精神的に、あるいは身体的にも含めての。それこそ手段は問われなかったらしいぜ。奴らの息がかかった病院で出産を控えた母親への薬物投与に遺伝子操作、本流でも行っていた人体実験で壊れちまった子供たちの再利用なんかもしてたらしい。その副産物としていろいろな研究成果もたまっていってたみたいだな。あの研究所で見た人格の移植もその一環ということに。むしろその計画の根幹を担っていたんでしょう。神を降ろす実験と称して、器とやらに人格を植え付ける手段として。それってあくまでお前さんはサンプルで、人工的に植え付け始めたのはそれ以降らしいが、ちなみにこの坊主は楽園の出身じゃねえ、別の場所にあったロッチで生まれたらしいぜ。教団に所属していた両親が我が子に実験を受けさせ、ついに完成した完全な人間。この計画の最も有望な被験者、すなわち男でも女でもある存在としてな。そういうことだったのか。伝承にある天使の特徴を人工的に再現されて、それも自分の実の両親に。クソが。ま、神の子として生まれたおかげでそこまで凄惨な実験は受けなかったそうだが、それでも幾度となく投薬と洗脳を繰り返され、異物であることを植え付けられたらしいぜ。この世への貴族感を薄れさせ、いずれ神を降ろすにふさわしい素体になるために。まあ結局その日は来なかったんだが。結社による楽園壊滅の1年後、表で行われた掃討作戦、当時
技術対策や被害者の保護活動のためハミルトン博士も参加されていたそうです。その縁で博士に引き取られることになったんですね。できればあんたの口からは聞きたくなかったわ。他人の触れられたくない部分をよくも平気でズケズケと。聞いたのはお前さんたちの方だろう。俺にとっちゃ背景はどうでもよくてな。大事なのは企みに利用できるかどうか。その意味でこれ以上付き合う意味はねえが、これもまあ見届けのうちだろう。また暴走しているみたい。それじゃ後始末は頼んだぜ。俺は俺でまだやることがあるんでな。待てや、この子に及んで。今はカトルさんを何とかしないと。逃げて。もういいから。僕は人じゃない。この世に行っちゃいけない。パパもママもそれを望んで、これ以上みんなを傷つける前に。カトル、大体ヴァンさん、いちいち矛盾してない？仮に僕たちがあなたと同じ立場だったら絶対に放っておかないよね。ああ、全くもってその通りだな。何あの時の俺と同じ道をなぞろうとしてやがる。思い出せ、お前が悲しませないと誓った大切な人たちは誰なのかを。教団の連中か、狂ってお前を差し出した両親か。違うだろうが、てめえが筋を通すべき相手を間違ってんじゃねえ、カトル・サルシオン。ヴァン、さん、その通りです。どうか確かなものを手放さないでください。あなたがその手で掴んだ絆と縁、それこそがあなたをあなたたらしめているもののはず。博士やエスメレーさん、たくさんの人に愛されて育まれたんでしょ。それがきっと答えのはずよ。天使たの異物だろ。俺たちを差し置いててめえ自身を勝手に決めつけてんじゃねえ。それに私たちは傷つかないし負けません。はい、あなたを、大切な仲間を取り戻すためなら、だから、だからどうか戻ってきてください、カトル君。アニエスさん、みんなも。行くわよヴァンさん。教団が今なお苦しめ続ける犠牲者、私たちの過去を含めて救うためにも。俺たちも最大限サポートする。気合は短いけど裏解決屋の先輩だもんね。すまねえ、行くぞ。かかってきな。バンス、みんな、やっとよ。せっ、フィーバータイムだ。行くわよ。私は神の良い使用。僕は、私は続け。ね、解放。
休憩しましょう。どうぞ召し上がれ。ありがとうね。出番よ、ナーディア。上げていこうぜ。元気チューチュー。パセット。ワリナ、悪くね。光よ。カトル君、大丈夫か？ヴァンさん、みんなには知られたくなかったな、過去のこともこの体のことだって。カトルさん、細けえことグダグダ抜かしてんじゃねえ。大体みっともねえ姿も過去も俺らは散々見せ合ってきただろうが、今さらその程度でお前を見る目が変わるとでも思ってんのか？ああ、そもそも所長からしてろくでもねえもんを抱えてる事務所だしな。お前はお前だ、カトル。俺たちにとっちゃ他の何者でもねえ。自分で言うのもどうかと思うけど、ま、大なり小なりはあるにせよ、何かを抱えていない人間なんていないわよね。はい、その通りです。それでも出会って支え合っていくつもの困難を乗り越えてきました。まあ、デリカシーのないおじさんが勝手に暴露したのはさすがにどうかと思うけど、大切なのはどう向き合うかでしょ。そして知った以上は支え合えるはずです。踏み込まれたくない部分はお互いにわきまえた上で、私の背景や家族のことを受け入れて、皆さんが一生懸命考えてくれるように、私たちがそうしたいと思うこと、それは何よりも確かなものでしょう。どうか大切になさってください。あなた自身が築き上げてきたものを。リセットさん、みんな、いた！カトル君！カトル君、よかった、無事みたいだね。エレネー。
あんたが送ってくれたのか。殿下たちの方は大丈夫なのか。ええ、皇太子殿下の命で送らせていただきました。ハミルトン博士には広告も体温がありますゆえ、この程度は当然でしょう。心配したんだから。でもよかった。本当にカトル君がいなくなったら、博士もヤン兄さんも私だってエレネ、ごめんなさい。僕また投げ出そうと、大切なものがあるって分かってたのに、本当に本当にごめん。お二人のことはお任せを。隙を見てヴィラに離脱します。千の破壊者、おそらくまだ何かあるはずです。ああ、やつは遺跡の外じゃなく奥に歩いていったからな。あの様子だとお前さんやカトルのことすら不石だった可能性すらある。そこまでですか。確かに想像する最悪の常に斜め上を行くのがあのおじさんだし、一刻も早く追いかけた方がいいわね。だったらこのまま行くぞ。ええ、カトル様の分まで。 DG 教団の秘密ロッジ、この先に一体何が。カトル君の件を考えても一筋縄ではいかないでしょうけど、行きましょう、決着をつけるために。レンちゃん、